那覇市牧師にあるセレクトショップ高知商店。流行りにとらわれず日常生活で長く着られるものをコンセプトに、年齢や性別を問わずおしゃれを楽しめるアイテムが並んでいます。今回は人気スタイリスト知念美香子さんにユニセックスアイテムを使った秋コーデを組んでもらいます。一つ目のコーデがこちら。女性らしいボリュームのあるラップワンピースの中からデニムをレイヤードしたスタイルになっています。ボリュームのあるスカートなので、あえてダボっとしたシルエットのユニセックスのデニムを合わせることによって、ちょっとメンズライクなスタイルが出来上がるかと思います。今回ワンピースが面積的に大きめで女性らしい要素が強いので、小物もデニムに合わせたメンズ小物を合わせてみました。アクセサリーをつける場所にもポイントがあるそうです。全体的にダボッとボリュームのあるシルエットになっているので、首や手首にアクセントを置いて細いところを見せることによってスタイルアップをしてみました。続いてのコーデがこちら。ユニセックスのオーバーオールを取り入れたコーディネートになります。オーバーオールがカジュアル要素が強めなので、小物はレザーのツヤ感を生かすためにこちらのポシェットを合わせてみました。フリルブラウスはあえてブルーサックスを選んで、おしゃれ上級者のコーディネートカラーリングにしてみました。ロールアップは綺麗に折ると女性らしく、クシュッと大きく折るとメンズライクな印象になるそう。折り方一つでいろんな雰囲気を楽しめますね。最後がこちら。ユニセックスのベストを使用しました。メンズで使うときはシャツをインナーに入れたり、レイヤードをして着るアイテムなんですけども、今回オーバーサイズのトップスとして着てみました。ズルッとしたアイラインコーデができているので、そこにネックレスを足すことによってさらに縦ラインが強調されスタイルアップになるので、ぜひ試してみてください。また小物の合わせ方にもコツが。今回コーディネートがワントーンなので、小物は色味を使って遊んでみました。同じ色味を使うことが多いんですが、今回のように遊ぶときは小物のトーンを合わせることによって違う色味を使ってもまとまりが出るので、ぜひ挑戦してみてください。この秋は一味違ったおしゃれを楽しんでみませんか？番組の内容はウェブサイトオキティブでも公開中。もっと詳しく知りたい方はオキティブをチェック。